返しろ。見てください、あれを。なんだ。見たまえ、これが完成体だ。ようやくここまで宇宙の種に力が凝縮したのだ。美しいじゃないか。カミン、オーレン、君たちの死は決して無駄にしない。ようやくお前の願いが叶う時が来たか。私も待ち焦がれていたよ。サノスのやつ何を企んでんだ。次回スーパードラゴンボールヒーローズザラス VS 第7宇宙野望の結末絶対見てくれよな。